南相馬の避難区域すぐに第一原発から20キロのちょうど地点に来ています。これは国道6号線ですね。ここからは入れないということで、許可証の持った車は入れるということなんでしょうか。担当は南相馬市のことですね。警察対策基本法地域警視庁所轄市私は千葉にある千葉商科大学大学の教師。あ、やっとここまで来ることができたという、だいぶ規制が厳しい。そうですよね、はい、大変ですよね。これは南相馬市という名前で看板が立っているんですけど、はい、市の対応ということなんですか。災害対策基本法に基づいて各市町村が、各市町村があるという、かけるもんで、そういうことですね。それに従って、ね、寄付する形になって。皆さんはどちらの方ですか。新潟です。ねえ、新潟とありますもんね、はい、各県も警察でいらっしゃる。あ、そうですか。各県応援部隊がついているところが。そうですよね。もちろん地元の警察の方がメインでやってますので、福島県警がやってる場所もありますが。そうですよね。大変ですね。どれくらい来てらっしゃるんですか。わ、今回は、10日ぐらいですかね。ああ、そうです。あ、じゃあ交代交代で。そうです。ああ、新潟もね、地震の体験と、それからもともと柏崎が、はい、ありますよね。微量漏れたっていう話は当時もありましたけど。当時というのはいつでしたっけ。中越沖地震の頃です、ね。はいはいはい。あの時もやっぱり東電の方で煙が上がってたなっていう話もありました。ああ、そうですか、はい。まあ、その時大事にならなかった。もうね、こちら来てみてやっぱりもう小学校が開けないということで、うちやっぱり外の方歩いてる人あまりいない。いないですよね。そういうことだな。本当にあれですよね、本当に微量だから多分人体に大きな影響があるわけじゃないけれども、不安ですよね、誰にとっても。そうですね、毎日あれだけニュースやってるんで、まあ、近くにいる方はなおさらそうなんだと思います。そうだと思いますね、はい。今これは、規制がかかってます。はい、これ火の字を見たら、これあれですよね、上杉。そうです。ですよね。各警察で大体マークつけてます。新潟はあれ、毘沙門天の B って言われてるんです。なるほど、 B ですか。新潟の車両についてるものが多いですね。なるほどね、はい。もちろんつけてない別の部隊もあるんです。だけど上杉ですよね。そうです、はい。山梨ですか、あっちの方に行くと武田の知事型のマークをつけてたりですね。天知事。そうです。場合によってはその県の草花をこう形にしたりつけてみたりですね。こいつで動いてなくてもね。意外とあるんですけど、実はと良いというか新潟っていうのは雪っぽいに詰まってるんですよね。磐越道を走ってますので。磐越道か、はい。で、今回の地震でも、まあ、確かに段差はこう、あるところあるんですが、そんなに大きな
全く通れないなんていうところがなかったんでですね、支援で来られた、はい、来るのにもそんなに大変でなく高速道路になってきてますが、万円してどれだけかかりますか、新潟から。ここまで来るか、ここちょっと高速道路が離れてるもんで、福島市内であればですね、おおむね3時間から4時間ぐらいで、あ、じゃあ比較的近いですね、はい、そうですね、東京からってあまり変わらないかな。大変ご苦労様です。24時間やってらっしゃるわけですね、交代でやってますんで、私たちいないときに、まあまあ、やってらっしゃるんですね、はい、時間くらいは新潟の舞台で、そうです。じゃあもう一枚記録の写真を撮って